ある関数 y イコール fx があって、そしてこのグラフがこのような形だったとしましょう。例えば、x が1の時に y の値は2であると。で、x が2の時には3であると。つまり、f1 が2で、f2 が3であるというふうに与えられたとします。逆関数って何やるかっていうと、この逆の演算するわけですね。y 軸の値が、要は y の値が例えば3になるのはいくつというふうに聞かれたときに、y が3やったら、こう見て、ああ、なんや、x は2やと思って、f インバースの3は2だと答えられるし、f インバースの2はいくつって言われたら、この高さ2を見て、x の値は1なんやと。つまり、f インバースの2は1と答えることができます。つまり、y イコール fx のこの f の関数形が完全に与えられなくても、下に書いてあるようにこのグラフが与えられていれば、ちゃんと値は逆関数の値は答えることができます。次に y イコール sinx の逆関数について説明します。この三角関数の逆関数は sin のインバース x もしくはy イコールアークサインの x といった書き方をします。どちらでも同じ意味になります。ここで注意してほしいのは、サインインバース x というのを見て、もしかしてサイン x 分の1かなと、だってこう誤解をしないでほしいということです。これ非常に紛らわしいんですけども、サイン2乗 x って書いたらサイン x の2乗なんですね。だから、こう書いたら、こう、サイン分の1やと思うのも仕方ないんですけども、サインインバース x はサインの逆関数であって逆数ではないと定められています。さあ次にサインのインバースの0の値を求めてみましょう。これはどんな値を求めることになるかっていうと、サイン関数のこのグラフで y 軸の値が0になるところだから、このようにたくさんいろんな値を答えないといけないということになります。例えば、x がマイナス 2π でもサイン関数の値0になるし、マイナス π でも0でも π でも 2π でも全て y 軸の値0になりますから、じゃあサインインバースの0はっていうと、例えば nπ と、n は整数だよと答えることになります。つまり、サインインバースの逆、この三角関数の逆関数があったとき、入力 x に対していろんな y の値があるということになります。これだとちょっといちいち答えるの不便なんで、もう簡単のために答えるための値、サインインバースが取る地域を限定してしまうことがあります。つまり、y イコールサインインバース x と書いたときに、ただし y の値は、x が 1に、ここの範囲ですね、マイナス2分の π から2分の π という、このある高さ y が与えられても、x の値が1に決まる、この領域に狭めるように、逆関数の地域を限定することがあります。つまりこの場合はマイナス2分の π から2分の π の間で y の値を答えてねということになります。このように取り決めた場合には、じゃあサインインバースの0はっていうと0だよ。同様にコサインの方についても逆関数では、x が0のところからここの π のところまで、つまり逆関数y イコールコサインインバースの x が与えられたときには、y の値は0以上 π までと、この値で答えるようにと定義することが多いです。違うこともありますよ。でも一般的にはよくこういう定義が使われるということです。そうするってと、コサインのインバース、0って言われたら、じゃあどの値やっていうと、ここの値を答えたらいいということになりますから、その値は、ここ2分の π ですね。2分の π だから、2分の π だよと。コサインインバースの1はって言われたら、ちょっと待ってよ。
高さが1になってるところやから、ここやと、x は0だな、逆関数においてコサインインバース1は0だというふうに答えたらいいということになります。